今回は最終回直前、最終回まで絶対見る、本当に面白いと思う2019年夏ドラマを10代から30代の男女2445名に緊急アンケート。早速10位からチェック。第10位、監察医朝顔。ストーリーが今までにない感じの流れなので、どういう終わり方をするのか気になる。監察医役の上野樹里と刑事で父親の時任三郎の会話が好き。震災という辛い経験を乗り越え、事件解決に貢献し、落ち着いた生活をしようと努力している様が胸に響く。富士の月9といえば時代最先端のラブストーリーが鉄板でしたが、医療系お仕事ドラマで高視聴率をキープ。最終回まで見逃せませんね。第9位、偽装不倫。ギャグとシリアスのバランスが面白い。アンと宮沢ひよは最終回どうなっちゃうんだろう。幸せになってほしい。既婚者のふりなんて面白すぎる。でももどかしくて、姉夫婦の行く末も気になる。結婚してないのに既婚者のふりという嘘から始まった偽装不倫、不思議な関係から始まった二人の結末、しかと見届けましょう。第8位、ヘブン極楽レストラン。原作が大好きなので最後まで見届けます。世界観がそのままで嬉しい。石原さとみが可愛すぎて釘付け。料理が美味しそう。食欲が刺激されます。ぶっ飛んだキャラも石原さとみさんが演じると可愛い。最終回ロワンディシーはどうなるのでしょう。第7位、トゥーウィークス。毎週ハラハラドキドキするし、続きが気になる。三浦春馬のハマり役、主題歌を歌い踊っているのを見て、日本にもこんな完璧なエンターテイナーがいるのかと驚いた。珍しい配役で目を離せないストーリー展開。殺人の濡れ衣を着せられた主人公が白血病の娘の命を救うために逃亡しながらも奔走する、ハラハラドキドキのタイムリミットサスペンス。第6位、これは経費で落ちません。善悪あっての一話完結。多部未華子さんが講演している。経理の勉強にもなる。多部未華子ちゃんが可愛い。重岡くんも演技うまいですね。領収書や請求書ってこんなに面白いものだったの？と目から鱗なエピソードが続々登場。多部ちゃんが可愛い。第5位、ボイス110緊急指令室。事件の真相を知りたいが怖すぎと思う部分もある。迫力も緊張感もすごい。毎回展開が読めなくてドキドキする。このドラマにハマってから耳が良くなったような気がする。毎回手に汗握る緊張感をこれでもかと楽しませてくれるドラマ、ボイス。アクションシーンも超本格的で毎話驚愕。第4位、ノーサイドゲーム。アストロズの行く末が気になるし、ラグビーに興味を持つようになった。見ると前向きになれるドラマ。毎週楽しみにしていて、ストーリーとキャストの皆様の演技がいい。特に大泉洋さんがハマり役だと思いました。これぞ日曜劇場という企業ドラマ。アストロズの未来はどうなってしまうのか、最終回まで燃えに燃えましょう。第3位、ルパンの娘。1話ごとに完結してるし、見てて安心感があるのがいい。なんといってもフカキョンのマスク姿の決めポーズが大好き。バカな感じを全力でやってるのに滑ってないし、最高に笑えてちょっとジーンとしてすっきりする。まるでフカキョンのために作られたようなお話。振り切ったキャストや演出が最高に楽しい、笑って泣けるルパンの娘が3位。第2位、凪のおいとま。原作が面白い。それぞれのキャラクターにも惹かれています。凪のおいとまがどう終わるのか想像できない。黒木華ちゃんが可愛いし、演技力のある役者が出ているので何も考えず楽しめる。原作ファンも納得のキャスティング。毎話一筋縄ではいかないストーリー展開にみんなが夢中。間違いなく今年を代表する傑作です。第1位、あなたの番です反撃編。最初は話が複雑だなと思ったが、徐々にストーリー展開にはまって毎週見逃せなくなった。最後まで見届けたい。
予想がつかない展開に毎回ハラハラさせられる。最近のドラマにしては楽しすぎる。今期一番の楽しみ。夫と二人でドキドキしながら見て、見終わってから犯人探しの会議が始まります。前半戦では毎週一人誰かが死ぬという怒涛の展開、反撃編では手がかりが次々に見つかるものの絶妙なミスリードが多く、なかなか真犯人にたどり着かない。犯人考察を楽しめるエンタメドラマ、こんなの待ってた、終わらないで。以上、本当に面白い2019夏ドラマランキングでした。あなたが面白いと思う夏ドラマは何ですか？コメント欄でぜひ教えてくださいね。高評価ボタン、チャンネル登録もお願いします。